初期のアービス作詞が好きでして、今の清志郎が好きで、今度また梅田のハードレーンで清志郎のイベントを一曲だけ初期の RC の曲をやらせてください。楽しい夢に僕の友達はゴキブリと死んじゃうかなって思い出してたらこんだけ世の中こう名曲がいっぱいあるのによう自分の曲ばっかり歌うなと思って自分がねすごいなんかこの世の中のいろんな名曲に俺はなんか匹敵すると思ってる自分がすごい恥ずかしくなってていやお前の作曲能力こんぐらいやぞみたいなやっぱりさっき言ったようにねこうどんどん作曲能力がこう分かってくるんですよ。わこの人めっちゃ作曲能力あるなこいつほんま作曲能力ないなって
考えたら俺どんぐらいかなと思った。まあまあまあ中の芸ぐらいかな。やっぱ分かってるんですよ。こんな中の芸のやつが全曲自分の曲歌うっておこがましすぎるじゃないですか。最近はよくカバーをするんですけど。いやでもまあでもそれも分かるんですよ。だから中の芸のやつがそのジョーの曲をカバーして歌うとそのライブが釣り合わんようになるんですよね。だからジョーの曲ばっかり A 曲になってあかんようになるから、あ、なるほど、だからみんなカバーせえへんのやと思ってね。それもわかるんです。やっぱり中のジョーぐらいの感じ、中ぐらいのやつをカバーするとスッとライブは行くんですけど、やっぱジョーのやつをカバーすると中の作曲能力だとなんかこう急になんかえらいしょうもない曲になるなみたいになってるから、カバーせん方が確かにええんですよ。だからみんなカバーせんへんのなとか、ね、思ったりします。でもあの俺はもう最近はこう自分の曲ばかりのがすごい恥ずかしくなってきてる。ほんで逆にその昔は恥ずかしかったベタな曲みたいなのも、いやいやベタで何があかんねんみたいな。昔ほんまスタンドバイミーとかやるやつほんま死んだやんとか思ってたよ。大丈夫かと思ってた。大丈夫なんかお前と思ってたんですけど、いやまあでもいやでも A 曲はいつまでもいい曲です。だから山下達郎は言ってましたけどね、スタンドバイミーもそれこそまあベニー・キングって人の曲なんですけど、普通の、まあ、定番のコード進行なんですけど、ほんでまあもポール・アンガーもね、ダイアナもね、同じようなコード進行なんですよ。でもダイアナはもうなんかこうダサくなっていって時代とともに廃れていったけど、スタンドバイミーだけはもういつまでもなんていうか古くないみたいなことね、山下達郎が言ってて、いやいやほんまやなと思って。確かにポール・アンガーのダイアナもね、ええ曲やねんけど、さすがにダイアナは俺もカバーできてんから。君はこうくなったね。それはやっぱ恥ずかしいんですけど、やっぱりこうスタンドバイにやっぱりできるなと思ってね。ほんでもともと何やろ、俺は結構リズム&ブルースが好きで、サンクックとかね、オーティス・レディングとかが好きで、ほんででもそもそもそのリズム&ブルースをなんで聴くようになったかと思ったら、そのスタンドバイミーという映画があって、そのサントラを聴いたのが初めての洋楽デビューだったよね。中学の聴いたんで、いやそれやったらやっぱりやらなあかんなと思って、最近スタンドバイミーやってます。じゃあそのスタンドバイミーで幸いしますか。ちょうど9時50分かな、10時ぐらいで終わるまで。ゴム人形やシールやカセットテープを入れた。中学に入るとみんなクラスはバラバラに、廊下で挨拶を交わすだけの関係になった。高校も離れ離れで就職したり進学したり、俺は大学を卒業してあれから10年が経った。死んでた。俺はたった一人だけでタイムカプセル掘り起こした。10年ぶりに出てきたカセットを聞いてみる。子供の頃の俺たちがしょうもないこと喋ってる。映画館で見せ合った映画の歌を歌ってた。英語の
昔も適当にみんなで歌ってた When the night has come In the land is dark When the moon is yearning Light will see
Cool.